どうも、エルカビです。お願いします。お願いします。いやー、はい、今ね、一番すごいのはやっぱあれらしいね。なんですか？映画、名探偵コナン。あー、これもうみんな見に行ってるんじゃないですかね。僕らの頃から人気あるからね。そう、あの、見た目は少年、頭脳は作家、ね。いや、前田前田か。こんなツッコミあるか、お前。作家ですか、ね、こんなツッコミあるか。はい。親かもしんないだろ、本当に。いやいや、上の作家だ。前田前田ね、はい。これは大人になって今俳優で大成してんだよ。うん、これ兄弟の男の子たちが、うん、昔天才子供漫才師として、うん、M1 準決勝に進んだよ。今知らない世代いるから。いや、そんなことないでしょ。そうでしょ。ね、青ずくめの組織。オーバーオールで衣装揃えてただけだろお前、うん、黒ずくめの組織みたいな言い方すんな。あ、そうそう、誰がピンとくんだ前田前田の漫才の時の衣装。そうそう、あの蝶ネクタイ通して話すと声が大きくなるんですよ、うんうん、あの営業のイベントに出かけた時の前田前田、うん、黄色の蝶ネクタイで揃えていたからここにピンマイクをつけていたの。だから誰がわかんだよ、うん、イベントの時前田前田がちょっと衣装変える話聞きやすいよね。違う、蝶ネクタイを通すとね、うん、なんか大人の声が出せる名探偵コナンみたいな言い方すんなお前。ただね、大人の声になると、うん、昔やってたネタがね受けづらくなるのよ、うん、それあの晩年のリアルキッズさんが抱えていた悩みだから本当に誰がわかんだお前。 M1 の決勝に行った未来のダウンタウンを作るって言われて作られた天才子供漫才師、はい、大人になった後片方の人は協定かなんかハマっちゃって、はい、それであの飛んじゃったんだ借金地獄で。やめなさい。で去年だか一昨年フライデーだかフラッシュで特集組まれて言うな。あの借金地獄で飛んだ天才子供漫才師は今っつって、はい、で2人が再会して、いやいやいや今リアルキッズさんの YouTube でやめやめ一夜限りの漫才復活っていうのが特集されてんだよ本当に。ちょっとネタバレやめろよ。リアルキッズの YouTube の内容を言うことネタバレっていうやつ初めて見たわお前。え、名探偵コナンの内容先に書き込むとかいて、それがネタバレっつって困ってんだみんな。正直僕見に行ったんですけど、え、あれ最後ね、うん、事件解決するんですよ、うん、あのそこは多分怒られないと思うわ。あ、どうも、ありがとうございました。